やれやれ、これで大体の邪妖は一掃できたな。あれが？リュリ、リュリーティス、その金庫、この中にあるものが青木さん。終わりなき夜の始まりよ、常しえの夜よ。リュリーティス、下がって。半妖の騎士アーナス、聖女、こここそが終わりなき目覚めぬ夜へと通じる青き祭壇。何時その命と引き換えに、あるいは何時その命をかけて、この命に変えても夜を封じるわ。何がおかしい？ごめんなさいね、ここ偽の祭壇なの。騙したのか？ああ、騙したさ。けどエージェントとして身分を偽り、各地を汎用を理由に教皇庁に利用され、戦い続け、あなたたち相思相愛じゃないの。羨ましいわ。羨ましいね。リュリーティス、今の本当なの？そんなの全部嘘よ。もう今の私は聖女よ。行かせない。君の本音を聞くまでは。あの指輪と一緒に過去とは決別したの。リュリ、指輪とやっと意味が分かった。君が私に指輪をくれた。この指輪にしまわれていた写真を見て、君は私との思い出と決別するためにこの指輪を渡したんだ。初代教皇の血を引く女性にとって聖女の務めは。それでも私は君を守る。私は聖女の末裔なのよ。汎用という理由だけであなたを戦いの道具として利用してきた教皇の一族の一人なのよ。そんな私を守る必要なんかないわ。
しょうがないじゃない。君に感じる友情は本当のことなんだもの。わからずや。どっちがだよ。夜の君を倒すよ。そんなの無理だわ。それでもやるんだよ。でもリュリュ、踊ろう。アーネス、冷たくて暖かい、こんな雨久しぶり。親愛なる我がシスターへ。人間と妖魔が関わるとろくなことにならんが、今回は幸運だったな。偽の祭壇が作用したのか、はたまた聖女の涙が月を呼んだか、ミラダは半月までその姿を戻した。教皇庁はこの奇跡を自分たちの手柄として吹聴するだろう。言いたい奴には言わせておけ。夜を止められるのは、夜の血を浴びてなお人の心を失わぬお前だけだ。くれぐれも裏切るなよ、妹思いのブラザーより。おはよう。おはよう、リュリーです。嬢ちゃんたち、いい笑顔じゃねえか。たく、いい気なもんですね。あなたたちの血分け、みんな心配。違います。別に喧嘩別れして、その思ってたんだが、まあ当ホテルの雰囲気に関わりますので。それはごめん。ご迷惑をおかけしました。仲直りできてよろしゅうございましたね。夜の君は目覚めようとしてるし、リュリーティス長は事態は何も変化してないのに、何ですか？そりゃなるだろうね。へえ、めんどくさいですね。